悟空さん変でねえか。ご飯はもたもた食うし、朝から道着なんか着るし。いやちょっとこれに訳あってな。何か知ってやがるな。カカロットのやつが何をやっているのか本当は知っていますね。いいえ、知りません。ずっと目をつむっててなんか変だよね。父さんが変なのはいつものことじゃないか。何かまた修行思いついたんだよ、きっと。どいてなんだ。ソン君ったら、何急に飛び出してきてんのよ。もう、なんで避けるの。いや、わりわり。もういつもならブルマさんのげんこつは避けないのに。おかしい、